池添ってオルフェ3区のお手うまいないの？あんだけオルフェ好きなんだしコンビみたいわ。できればオルフェそっくりのクリゲでみたい。ゾエってダート苦手じゃなかったか。オルフェ3区は別にダート専門じゃない定期。最近の池添のお手馬自体がね。オルフェ3区自体当たり少ないからしゃあない。オルフェ3区で当たり少ないならオルフェより重賞馬出せてない馬たちって一体。守護馬としてオルフェより劣ってるってだけやろ。初代スタリオンステーションの中でオルフェって結構上積みだよな。ここ数年クラシック出るのも苦労してるから難しいかも。オーソリティの主戦だったぞ、下ろされたけど。バイオスパークで福島記念勝ったのが遠い過去のようだな。あれは和田からの乗り換わりだったが。天乗りの添えだから牛馬騎乗してブリーダーズカップクラシック勝ったら泣く自信あるわ。そろそろ池添も暴れ馬を除すには年を食ってきてるからな。当たり判定でかすぎるディープはともかく三冠馬の視線雑をよく三区の活躍馬に乗れるわけじゃないし。岡部くん。ルドルフ以来のジャパンカップ制覇を三区に乗って制覇とか話ができすぎよ。重賞に出てきて構想するようなオルフェ3区ってなんだかんだ上位機種用意してもらってるからな。新馬から3勝クラスぐらいならいっぱい乗ってるでしょ。重賞になると重賞に出走するオルフェ3区とかクラブまみれだから外国人が大体乗ってるはず。もう丸1年くらいオルフェ3区乗ってないぞ。重賞に出てくるようなオルフェ3区のクラブ馬なんてほとんどいなくね。ソーバリアントとかシルバーソニックとか引退したけどオーソリティとか。にわかみんわい新山3区と視線、知らん。CB 3区都市戦、知らん。ルドルフ3区都市戦、帝王のジャパンカップしか知らん。ナリブ3区都市戦、知らん。ディープ3区都市戦、絆しか知らん。オルフェ3区都市戦、知らん。コント3区も視線、引退してるから無理。実際どうなんやろ。ディープは当選ラーとか G1 までは届いてないけど、スマートレイヤーも、栄心光も、三冠後も長くジョッキー続けたのが岡部と竹しかいないから仕方ないことかもしれん。池添もまだ引退する雰囲気はないし、いつか出会えるといいね。CB の視線の吉永雅人は CB が引退した1年を機種引退して調教師になった。ただ CB3 区、ワイルドバッハ、が視線吉永雅人の息子、守る、で皐月賞に出走したことはある。ミナイさんはブライアン3区が走る頃にはもう調教し始めてた。いよいよって時だったんだな、なりぶなくなったの。むしろ個人馬主の馬ばっか重賞に出てくるから普通に日本人ばっか乗せてるわ。よくに見かけるので外国人とのタッグ固定なのでムンゴ視線のライラックくらいじゃない。池添も最近微妙だしオルフェもここ3世代ぐらいあんま振るわないから重賞クラスのお手馬はなかなか難しいんじゃないかね。重賞クラスだとラーゴムが最後かな。結局乗り換わりになったけどぶっちゃけ池添よりも手が合いがちなアッナとかサメカツあたりが乗ってくれる方が嬉しい。オルフェとはバッチリ合うけど3区とは案外合わないのかもな。コルシ3区もウチパクとは相性悪かったな。3区が走る頃には安城もかつてより置いてるからな。そういう意味では最年少3冠取った池添は3区に乗っての活躍が一番期待できるはずではあるんだが、そもそもゾエってオルフェ3区の期待馬乗せてもらえる立場なの？少なくともホープフルまではオーソリティに乗ってたからその立場は以前はあったよ。ということは今は初期の方は有力馬乗ってたけどね。それこそオーソリティとか今はもう全然です。まあ帝王は初年度で絆は2年目だから巡り合わせはもうとっくにあってもおかしくはないのか。ソングラインもパクられたしな。あんま信頼されてないんだろ。いやもともと別の機種のお手馬、あれは陣営が池添もルメールも乗れないでどうするよってなって急遽戸先に白羽の矢が立ったわけだから、そこできっちり結果出したのが偉いだけよ。若手が伸びてきてるのに平場微妙な池添にわざわざ頼む必要もないからね。脳山的に素質馬候補っぽいフルレゾンっていう2歳の3区が学ばない旧車の馬だから運が良ければ巡り合わせがあるかもしれない。今のところ視線を出むろうとして上目指すつもりみたいだけど、競馬村も冷たいようなねぎらいとか人情はないのか。信頼させられない方が悪いみたいなところやし、落ち目、当社費、の竹豊を多数の個人馬主が支えてたの見たら冷たいばっかじゃないのわかるでしょ。まあ竹さんと違ってそういうのがないのはある。竹さんみたいに露骨に落ちぶれたわけじゃなくてじわじわ落ちていった感じするせいか知らないけど、なんか平場がいまいちってのはコネ作る上でめっちゃ足引っ張るだろうなって感じ。大半の馬主は大レースばかりに送り込める馬なんて持ってないわけで、オルフェイブルとオルフェイブル3区は別の馬なんや。もちろん馬主も違うわけでみんな自分の馬に勝ってほしいから最適な機種もしくはコネがあって都合のつくお機種を選んでるだけのこと。そもそもコネがなきゃ人情も発生しないのは考えなくてもわかるだろ。でもオーソリティ下ろされた代わりにベルトライゼンで回ってきてたから気遣われてた時期はあるんじゃないか。うむ、ベルトライゼンでも下ろされたんだな。
結果池添自身が30代の時より衰えててもはや有力馬の視線を任せられる存在ではないということなんだよな。悲しいけど。かかったまま押し切る方が強いのに、ずっとなだめようとするのが池添だから相性悪いんだよね。川田とかのが相性いい。オルフェ3区の扱いだと西村純也がいいやり方してるイメージ。気象やばいララら弟を勝ち上がらせたりミクソロジーで重賞勝つのはすげえと思う。大レース20丸平場罰すぎるからそもそもお得意さんにできる馬主が少ない。ダート適正も D くらいだしな、適正 S や A の馬と組んでやっとたまに勝てる。なんというかやっぱり平場やダートあんまり得意じゃないのが響いてる感じするな。3区で G1 取るっていうのをすでに肘が、それも池添が一度も乗ったことない代表3区で、やってのけてるってのが余計あれだよね。ラララの一度目のエリジョが肘さんだったね。そもそもラララ自体に乗せてもらえてないし全く縁がないな。3区との縁は肘の方がありそうっすよね。サウジでマルシュに乗せてもらってるし、オルフェ3区がもし凱旋門賞制覇するなら池添よりもスミヨンの方が乗ってそうだなと思ってる。まず失礼ながら凱旋門賞に池添がいるイメージがない。それは嫌だな正直。池添が乗ってなくてもそれはなんとも思わないけどスミヨンが乗って凱旋門勝つのは嫌だ。オルフェとか関係なく日本馬が凱旋門勝つ時にスミヨンが乗ってるのは。マルシュは一応池添も乗せたことあるんだけどね。新馬戦池添、坂井、池添って流れでその後乗ることは一切なかったから鼻から視線にするつもりは、なかったと思われるけど。ファン目線やと池添安城でオルフェ3区の活躍見たいってなるけど、もし仮に自分が馬主やったらトップオブトップの騎手かそれまで勝たせてくれた騎手継続でお願いしたい。って方が先に来そうやしな。そもそも池添って父親の厩舎関連以外でお得意さんっていうところがほとんどない気がする。東証はもうほぼ撤退したようなもんだし弟はもともとそんなに池添乗せてない。強い馬に乗るのが大体上位クラブ馬でルメールかぶりとかで代打が回ってくるパターン。オルフェ3区にそういう対象になる馬が少ないしどうしてもね。名将ベルーガのラストクロップも結局勝たせてやれてないまま乗り代わりになって、ついに抹消になったもんな。このまま行けば三浦が G1 に勝利のまま池添の通算勝利数抜かすのも時間の問題っぽそうなんだよな。待てそれだと構成が G1 に勝利のまま1355勝を超えることになってしまう。三浦には申し訳ないけど全然現実味を帯びてる文章にしか見えないのくさ。池添とオルフェのコンビは好きだけどだからお手馬の3区がいてほしいとはならないな。個人的にはスルーセブンシーズみたいな感じで天乗りで伏兵を活躍させてくれる方が嬉しい。有力馬の視線が今の池添となるとこれだけの力あれば他のうまいジョッキー乗せたらもっとやれるんやろなって絶対考えてしまうことがあると思う。というかといってまだ1355勝だったんだ。鉄人軍団と違って騎乗数は平均的、最近は目に見えて減少に加えて平場の勝率あんまりだから、なんで G1 ばっかりそんなに勝ってるのっていう本当に謎な捨て振りなのが池添。競馬詳しくないんだけど騎手側が視線だった馬の3区で勝ちたいから乗せてくださいって売り込んだり、馬主側がロマンを求めて3区でも勝ってほしいから乗ってくれって依頼出したり、そういうことって結構あったりするの？見聞録見たけどアローにいるエポカにマジで興味なさげなのちょっと笑った。関わったことない馬だから当然でしかないけど。見聞録アロー行ったからエポカ出てくるかなーってワクワクしてたから楽しみ。池添が興味ないのはそりゃそう。結果出したお手馬にめちゃくちゃ執着してるのが池添だし、他は基本冷たい態度。課金はオルフェ会が次らしいから今すぐしようか迷ってる。山勝エース中心に縁のある馬に尺取ってるのと他の関わりない馬と違って同じレース走ってて、みたいな話すらないから本当に一瞬しか出てこなかったから次回のタイミングで課金すればいいと思うよ。ボバって血を分けた子供大量生産できるから親と同じ視線って要素だけじゃロマン以前にそや乗る機会も、巡ってくるわなって感じじゃね。生涯通して埋める数が両手で収まるか収まらないかな。牝馬とその子供の視線が一緒ってのと比べるとさ、